そうだ、バカ言うの。うわ、かっけー、イケメン。でも低身長。ちょっと待って、一回水飲ませて。一回水飲もう。落ち着け。一回水飲むの大事。あー、結局透明の飲み物がね、一番美味しいんですよね、これね。うん、透明だったら何でもいいです、たとえ毒があってもね。さあ、こんばんはりです。今回は電波人間の RPG やっていくんですけど、前回この氷の島っていうところをね、まあなんとかクリアしたので、まあ、今回はね、多分最後なのかな、なんかこの闇の遺跡っていうところをね、やっていきたいと思います。遥か昔に作られた古代の遺跡、推奨レベル35ということで、推奨レベルは遥かに越してるからね、最高レベル40何ぼってあるから、魔王って電波人間闇の遺跡、これ最後なのかな、最後じゃなさそうなんだけど。カビ臭いんだ。じゃあカビキラーを持ってかないと。俺、アイテムコレクター。兄、電波島ショップ経営してる。あ、お世話になってます。俺、アイテム全て手に入れるのよね。でも冒険したりする。大変。敵怖いね。勇気あるやつ待ってた。お願いがある。はい。俺の代わりアイテム全て手に入れてくれ。よろしくな。人任せすぎないか。世界アイテムの数235個。お前一度手にしたことあるアイテム84個。全然足りないじゃん。桁がちげえ。全部手にするまで残り151個。初代ポケモンの数と同じだ。あ、確かね、初代電波人間の、なんかね、アイテムをね、全部手にした状態で、電波人間の RPG2 をね、やるとね、すごい強いアイテムをゲットできるみたいなのがあったんだよな、そういえば。それ知ってるんだよな。なんだこれ。ここは闇の深部、闇の世界の入り口、入れば闇に染まるだろう。この先に進みたければ闇のオーブ、真実のオーブ、聖なるオーブ、三つのオーブを揃えたもの、心を打ったもののどちらかで通してやろう。心を打ったものって何？三つのオーブを持っているようだな、やかろう。この先を通るがよい。ただし覚えておけば、無事でこの先に進んだ者はいないということをな。じゃあ帰る。何の音？何この電、な、ムカデみたい。ちっちゃいこの地底人。俺たち長老に頼まれて正しい位置探す手伝いをするんだ。先に行って道案内してる。先に行ってる。優しい。ちっちゃいのに。なんかムカデみたい。足がいっぱいあって、足っていうか手か。行こうか。じゃあもう強そう。待って、もうドラゴンがトラウマなんだよな。あ、毒ボタンゴ一体だ。一人は怖いよな。一人は、ああ、硬い、意外と。うわ、しかも、何語？お、地底人いる。闇には光、光を持った仲間を連れてくるといい。今の魔王はさらに強くなった。魔王を中心の目光ったとき注意。魔王の、その、中心の目が光ったときは、多分ね、とんでもない攻撃が来るから無敵バリアを使えってことだな、多分。これ無敵バリアゲーってことを僕最近知ったんで、あとはもう任せてください。さあ、地下2階に行こうか。ゴーストもいるね。ここ遺跡真ん中、もう遥か下にいる。落とし穴落ちた先、敵強い、気をつけろ。待って、ゴースト戦いたくない。エイプメイジだ。このエイプメイジって電波人間の RPG2 とかフリーにも出てこなかったっけ？見たことある気がするんだけど。こいつ呪文唱えてくんだよな。うわ、地下ある。絶対強いもん。銀歯だ！いや、くそー！お前さえいなければー。まだいる。へっ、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 ああ、いや、銀歯じゃないで、永久歯っていうの、君。まあ、もちろん、狙うは永久歯だよな。頼むぜ。これ永久歯にね、みんなやわやわとか多分効かないんだよな。ま、こうなるよな。ここ遺跡東北端、東北じゃねえや。北東端っこ。迷うバトルたくさんする。体力なくなる。それはとても危険な。ラッパー君。だからしっかり回復必要。これ探索の常識。まあ、そうだな。おー、もう階段ある。一回階段行っていい？一回な。わからない。何も。うおー、ここで永久してガチやるのもいいんじゃないか。しかも、一体だけ。
逃げるなよ。お前さて逃げてばっかりの人生を送るんだな。わかった。お前はどうなんだ。え、待って、A 級士いっぱいいるんだけど。頼む。おお。あ、いや、待って、しっかり強い。しっかり強くて笑った。頼む。マジか。いけ。こいつ何ダメあるんだよ。いけるいける。あ、死んだ。待って、一匹死んだらそれ救急車入んないじゃん、こいつに。あ、まあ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 、タナズミはもともとレベル高いね。17,882円。1ゴールでも金持ってねえんだ俺。お前は遺跡何頭端っこいる。もう遺跡真ん中いる。真ん中目指せ。うわ、そういうことか。これめちゃくちゃ時間かかるな、探索に。じゃあ真ん中は目指さないといけないっていうことは、今待って。どこにいるって言ったっけ今。南東どこ、な、もう忘れた。もう一回聞くか。でもいいや、めんどくせえ。真ん中目指すんでしょ。じゃあここか。僕マップ全部探索したい意欲があるんだけどな。はい。これある、何？復活の薬 S! いいの？ここ遺跡南西端っこ、まだ道のり長い。あら、マジか。南西の端っこらしい。下に降りれば降りるほどいいみたいな感じじゃない？なんか宝箱いっぱいあるんですけど。でも中身結構しょっぱい。しょっぱいね。これ闇雲にさ、階段登ったり下ったりしてっちゃダメだな。ここ遺跡北東端っこ、真央のところ行くなら降りたり登ったり必要と。まあそうだよね。考えて階段に登ったり降りたりしなきゃいけないらしいな。しんどいなぁ。あ、地底人いる。遺跺真ん中！もう魔力すごい！もう近いせいかもしれない。やっとたどり着いた。長かったぁ。いや、待って、まだクリアしてない。ちょっと待って。いや、まだ。まだ全然クリアしてないから。じゃ、一回登ってみるか。中央らしいし。今、地下何階？地下3階か。この穴から降りれば。ん？ちょっと待って、日本語編。これは降りればいいんじゃない？行くよ。落ちるよ。もういないかな。ワープホールだ。ということは、魔王近いぞこれ。一回セーブすっか。長かったー。いや、まだクリアしたわけじゃないからね。それじゃあ行くか、魔王戦。行くぞ。多分これでいなかったらもうやばいでしょ。だってもうさすがにいてほしい。来られましたね。さあ、魔王人さらいだから、普通に犯罪者だからね。ふふ、よくここまで来たな。なんか色が違う。なんかジョジョのディオみたいな感じになってる。あ、明かりだ。やめて。あ、なんだって。てか、みんな、てか明かりって電波人間の RPG2 と全く同じ見た目なんだね。まあそりゃ強くならないとな。そんな、まずお前のそのアンテナが欲しい。みんな全部回復って欲しい。そうだ、バカ言うな。うわ、かっけえ。イケメン。でも低身長。おい何イチャイチャしてんだよ。私の前でイチャつきやがって。お前に話にならん。ここはちょっと賛同するしとくかな。じゃあそこの君、ん、取引、え、僕ですか。こんな電波人間の味方などやめて、私と世界一の征服者を目指さないか。私と征服者になれば異性からモテモテで老後も優雅に過ごせるぞ。さあどうする。これさ、ドラクエと同じでさ、はい押すとバッドエンドになるんでしょ。僕バッドエンドっていうのが苦手だから、ってか怖くて苦手だから、ここ家にするね。ごめんね。魔王の撮影に乗りたい人は自身の目で確かめてください。いいえ。くっ、騙されなかったか。なんだお前、騙そうとしたのか僕のこと。え、僕騙されかけたの今。
僕がもしバッドエンドとかそういうのが苦手な人じゃなかったら、はい、押すとこだったんだけど。何度も立ち向かってくる目障りな電波人間め。お前たちがいなければ、明かりとウフフで母な日々を送れたものを、独占せざるを私の力を見るがひねり潰してやるわ。まあ、魔王のあれも愛の力だよな。色がもう、やばいもん、こいつ。おーおーおー、曲。大魔王曲がかっこいい。まあ、まずは本気で行かせてもらおうか。まず、レーザービーム。みんなムキムキ。みんな風になれ。みんな激はみんなやわや無敵。を使いつつ、お任せと。さあ、どんな感じで来るかな。魔王の目が光った時に大ダメージが来るっていうのを地底人から聞いたから、それだけ注意だね。曲がかっこいいね。さあ、どんな感じで来るかな。81。まあまあ、聞くね。どう？まだみんなムキムキ前だからね。え、待って、曲かっこいい。ギュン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 って感じで、ちょっと何言ってるかわかんないですけど。どんな攻撃仕掛けてくんだろう。素早さは僕の方が圧倒的に速いね。ダークブロー。弱ーい弱いぞー。あと、力溜めてる。嫌な予感する。それはやめてほしい。え？なんか HP 回復してんだけど、嘘でしょ。それはちょっと、計算外なんですけど。やめてほしいですね、それは。え、弱くない今んとこ。でも、こっからまたなんか強くなるんだろうな。いざとなったら無敵バリア使うからね、悪いけど。大魔王さん。一発348ダメージって今書いてあったけど。え、強い。ダークブロー、どんぐらい？おい。おい、大魔王さん、おい。大丈夫か、そんなんで。え、でもなんか、え、自動回復がなんか結構きついんだけど。無敵じゃなくなるのがちょっときついけどね。え、強い。うちの電波人間。待って、なんか、ラスボス感がしない。え、これもしかして最終回ですか？え、これもしかして最終回？全然僕最終回じゃないのを想定で、あ、目が光った。闇のオーラを食らうがいいって。やばい。ここで無敵バリア使うか？誰が使う？待って、防御力元に戻ったんだよね。じゃあみんなやわやわ、のび太の無敵じゃなくて、無敵バリアを使って、レーザービーム使って、あとはお任せ。無敵バリア使った方がいいよね、多分ね。どうなるかな？今のうちに使った方がいいよね、多分ね。どうかな？いや、これでなんか特大な、多分ね、ダメージが来ると思うんだよ。すごい攻撃が来ると思うの。地底人が言うには。一回ね、無敵バリア使った方がいいと思うんだ、僕は。どうかな？私の力も美味しいとか言ってる。まずい。やばい、無敵バリアちょっと早かったか。無敵バリアちょっと早かったっぽいなぁ。やばい。みんなのバフが、どんどん消えてく。やばい。ちょっとまずいですね、これ。レーザービーム、みんなムキムキ、あと任せ。頼むよ。やべ、今体めっちゃ震えてるんだけどさ、緊張で。結構怖いね、今。怖いね。無敵、どうかな、大丈夫かな。みんなムキムキもっと早く打てばよかったね。てかもっと打てればいいのにね。素早さアップの靴とかつければよかったな。あれ、でもそんな強い攻撃打ってこないの。無敵バリアいらなかったんじゃないか。あれ、なんか全然大したことないんだけど、今んとこ全然大したことない。お任せでいいか。え、なんか大したことなくね。もっとやばい全体攻撃打ってくるもんだと思ってたんだけど。あれあれ魔王さん、いや、大魔王さん、こんなところで終わるわけはありませんよね。今んとこ、なんか全然。あ、邪眼開いた。なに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 、しびれて動けない。あれ、無敵貫通したんだけど。
え、状態異常って無敵貫通すんのか、もしかして。うわ、シアラマヒットのダリー、待って、まずいかも。待って、これミノルをミノルに使わせるか。麻痺直し、麻痺直しいっぱい持ってるからね、悪いけど。これ麻痺直し使ったターンって多分動けないよね、多分そうだと思うんだ。いや、動けないよね。黒くなってる。てか、暗くなってるってことはね。そうですよね。ワンジャーこれ死んでくんないかな。あ！やべえ、無敵バリア使うタイミング完全にミスったっぽいな。デスブロー。はは。1314って。確定でワンパンじゃん。ふざけんなよ。確定でワンパンなんだ。今んとこ全体攻撃打ってこないけどね。むしろ怖いよ。なんか、全体攻撃打ってこないの。なんかもっとさ、前回戦ったアイスデーモンみたいなやつ、みたいな、なんか全体攻撃打ってこないのかな。そこだけがなんか、ちょっと、不安要素ですね。はい。だから無敵バリア使うタイミングも今んとこ分かってないんだよね。理解してないんだよね。でもレーザービューがマジで大事だね。あれ？弱点ついてない。弱点がなくなった感じか、これもしかして。ナイス。よきろ、もう一回。あー、なるほどね。確定でなんか殺してくるんだこれ多分。復活復活、これちまちま与えて。いやー、でも自動回復も何気にうざいねこれね。まあでも素早さはこっちが圧倒的に勝ってるんだよな。え？避けろ。え？なんでダメージ受けないんだこれ。無敵バリアもう来てるはずなんだけど。大魔王落ち着いた。あ、興奮状態だったんだ。なるほどね。そういうことだったんだ。待って、のび太の無敵も使えないから、元のりのアンテナパワーを回復させた方がいいね。これ多分、ね。待って、元のりどこ、ここか。はい、ここはあえて落ち着いて、あのね、AP 回復をねしたいところですね。はい、アンテナパワープラス、これ大事よマジで。これあるのとないとじゃ全然変わるんで、話が全然話が変わってくるんで、これ効くかな。いやー、弱点つけたくなっちゃったか、それ困ったな。これ多分死ぬね。ナイス。これね、あのね、なんでこんなに文字が避け出てるかっていうとね、あの、服のおかげなんだよね。服の桜っていう服が、あのね、あの、なんだっけ、回避率プラス10みたいな感じだから、多分それがね、効いてると思うんだよね。で、のび太に全開傷薬与えて、レーザービームだとお任せ。これの繰り返しです。要は。うわ、強っ。うわー、出た、全体攻撃。弱い。弱い。弱い。全然強くない、正直。もっとすごいのを期待してた。悪いけど。全然そんな大したことなかった。前回のボスは何だったの、じゃあ、あの強いのは。全然大魔王の方が今んとこ弱いんだけど。ただタフなだけ、前回より。ただタフなだけなんだけど、今んとこ。あと見た目がいい。純粋に。見た目がいいね。あと、元のりの AP 回復した方がいいな、そろそろ。地獄の方、ああ、やばそう。全然そんな大したことない。全然そんな大したことない。レザービームで死ね。死なぬかー。やけどが痛いかもしんないけど、自動で治るのを待つしかないかな。いや、めっちゃみんなやけどでダメージ負ってる。やばいね。やけどって自動で治んないかな。少しずつ治していくしかない、もしかして。元のり。これみんな撃破もしかして切れた？祈りの復活で、みんなムキムキの前に、やけど直し使うしかないね。少しずつやけど直しとこうぜ。じゃあ。
無敵バリアとかそろそろ使った方がいいかな。まだ早いかな。ちょっと一回早く出しすぎちゃったけどね。よし。で、みんな弱山を使いつつと。だから今んとこ大したダメージが出てこないんだけど。何なんだ、マジで。このまま死ぬとかさすがにないよな。なんかすげえとんでもねえ攻撃出してくるよな、さすがに。全体で300ぐらいのダメージのやつを。ああ、待って。それやめてほしい。やけどマジで勘弁してほしいな。やけど勘弁してほしい。やばいね、これ。みんなやわやわって使ったよね。レーザービーム使うしかないね。やけど直しを。ただ済みかな。あとは任せだな。攻撃もしていかないとね、HP 自動で回復しちゃうから。これ長くなるぞ、今日。これ今日長くなるよ、多分。もう早くくたばってくんないかな。頼む。いやー、死なねー。あ、バカだとか言ってる。もう死にかけなんじゃないこいつ。え、待って、わかんない。この後の攻撃が読めない。ここまで来て死ぬとか嫌なんだけど。だって大したことないもんね、今んとこね。おかしいもん、明らかに。なんかいろいろお任せでいくか。え、なんか絶対とんでもない声してくるよね。長い長い長い。うわー、弱い。え、前回の方が強かったんだけど。大魔王の歌詞、クルーザーの音。え、クルーザーの音ということは、おのれ、電波人間のくせに生意気な、二度も私を倒すと。あ、ブレーンがいたんです。それは、やはりこいつの狩りか。過当な電波人間に私を倒せるはずないからな。しかし電波人間の中でも明かりはとても愛らしかった。彼女は私のものにできなかったのが口惜しい。ただの変態だったか。倒したんじゃないか、多分。で、クルーザーの元って何？あかり、お前のそのアンテナが欲しかった。アンテナだけ欲しい、なんなら。アンテナだけ欲しい。やったね。オレンジの電波人間って初なんじゃないか。今すげえ大事なところで噛んじゃったけど。で、これエンディング？これ ED？ もしかして。え？ ED？ え、全然強くなかったんだけど。魔王。いや、大魔王。見た目と曲だけだったんだけど、よかったの。それ以外、ただの変態だったんだけど、あいつ。あいつ、ただの電波人間が大好きな変態のおじさんだったんだけど。クルーザーの元って何すか？部屋の元は、まあ、そうだね。クルーザーの元って何すか？では、グレードアップしました。公開できる範囲が広くない新しい島に行けます。新しい島。こっからが裏要素か。ああ、ありがとうございます。はい。頑張ったね、一緒にね。そっか。いや、それほどでも。は、悩み、何がある、な、どうした？すればいいじゃん。はい。え、すればいいのに。誓いの証。ああ、そうなんだ。この世界では、女王に認められないとダメなんだね。めんどくせえな、電波人間って。
え、お前らでなんかとかしてくれよ、そこらへんは。そこらへんはお前らでなんとかしてくれよ。ちょっと船着き場ちょっと行ってみるか。じゃあ、うわーやっば、ストレンジフォレスト、ガーディアンタワー、水晶レベル60。じゃあ次は火口の風穴かな。俺たちの冒険はまだまだこれからも続きますよと。え、待って、あのさ、明かりをさ、明かりのあのアンテナさ、みんな全部回復じゃん、めっちゃ強いじゃん。でもレベル43なんだよ。でレベル43で、まあ、HP と AP 覚えてて186と148だよね。あの文字に圧倒的に負けてるんだよね。まあ、AP は確かに明かりが勝ってるけど、HP だけ見たら圧倒的に文字に負けてんだよね。このゲームって HP マジで大事だから。攻撃も負けてない？攻撃と防御も負けてるよね。でも明かりも連れて行きたいよな。明かり連れて行くか。いや、文字マジで今までありがとう。今までありがとうな、文字。本当に。お前のおかげでここまで来れたよ、本当に。マジでな。文字とみんな回復がなかったらマジでここまで来れなかった。ありがとう、マジで。本当に文字大切な存在だったからな。ありがとう。